皆さんこんにちは。今回は花火の歴史に曜日の伝来をお話しします。明治初期、西洋から新しい花火が入ってきました。この花火は今までの日本の花火とは違い、高温で燃焼して金属に炎色反応をさせることができるため、紅、青、緑などの色を出すことができるようになりました。これを西洋から来た花火、曜日と呼ぶようになりました。これに対し、それまでの日本の花火を和火と呼ぶようになりました。実はそれまでの日本の花火は高温を出すことができず、炎色反応を起こすことができなかったため、菊などの単調の色しかありませんでした。菊しかない時代に花火で色を出せることが分かった時には、どれほどの衝撃があったことかと思います。この曜日、日本で最初に製造できるようになったのは明治12年頃のようです。ということで、たまに時代劇などで色のついた花火が打ち上がっているシーンがありますが、あれは誤りで、江戸時代以前にそのような花火は存在していませんでした。この曜日が入ってきて、日本の花火は格段に進歩しましたが、良いことばかりではありませんでした。それは事故が非常に多くなってしまったことです。曜日に使用する火薬は高温が出る代わりに非常に敏感でした。衝撃、圧力、摩擦、すべてに対してそれまでの和火とは比べ物にならないほど感度を持っていました。例えばドアの敷居に火薬の粉が溜まっていて、ドアを閉めた衝撃で発火、他の火薬に引火して大爆発ということもあったようです。当時は科学的知識も乏しく、手探りの状態で研究が進められていました。花火業者同士の知識の共有もなく、一子相伝の秘術のように花火技術が引き継がれていたため、現在のように事故や危険性の情報もうまく共有されておらず、1年の間に各地で何度も爆発事故が起きることもあったようです。そのため花火の禁止令が出るほどでした。しかし当時の花火師たちは諦めずに花火の研究を続け、いつしか日本の花火は世界一と言われるまでに品質を高めることができるようになったのです。現在の日本の花火は当時の花火師たちの探求心と多くの犠牲の上に成り立っていると言えます。それではまたお会いしましょう。